本日は型などいろいろとご紹介いただきます。それではお願いいたします。私たち柳生心眼流といいます。さっき説明あったように鎌倉で120年続いております。それで今私とやったのが何やってるかさっぱり分からなかったと思います。ちょっと分かるようにですね、去年から始められた新人と、2人で出してですね、型をやらせていただきますので、何をやってるかちょっと説明しながらやらせてもらいます。ではお願いします。今度差し合いという技です。盤平門番なんかやってていきなり攻撃されたとき、それからいきなり相手をやっつけるとき、そういう技です。はい、お願いします。傘が邪魔になるんで、傘をふっと外してから戦い始まります。次がですね、なぎなたと同じような使い方してなぎなたの練習をやってます。なぎなたです。
してね、刀、棒とか槍とか持って歩くの大変だから引きずって歩くみたいです。引きずって歩いて、それで一人が物陰に隠れます。もう一人が物陰を探りながら、棒で探りながら、人がいた、とっついたという形です。次は棒を持ってすれ違いざま相手をやっつけちゃおうとしたやつに対する暴力です。次はですね、行列なんかでよくこうやって持って移動してますんで、これをこの時にどうやって対応するか、そういう技です。よく時代劇なんかで投げ石って言って上に武器がかけてある、その武器を取っ家の中で武器がこうかけてますよね。そのかけたやつを取って戦う、そういう技です。棒とか槍を弓に持って移動してるときにいきなりやる、そういう技です。でこれが練習手と言います。今度はね、実戦の技やります。すぐ終わっちゃいますんでね。それでちょっと何やってるか分かんないんで、これもちょっとだけ説明します。ですね、見やすいように縦にしました。相手の武器をいきなり吹っ飛ばしちゃいます。ゆっくりやってください。吹っ飛ばす、差し合いで吹っ飛ばしちゃって、そのままぶつかっと突きます。これが極意なんです。それでこれだけじゃ終わらないんです。それぶつっとついたのを今こちらの人が避けましたよね。それ避けたのを今度追っかけて、返し棒と言います。バーンと打ちます。それで本当はね、人の体を叩くんだけど、人の体を叩くとちょっと痛いから、練習では棒を叩きます。でこれを、これからご披露します。お願いします。見えやすいようにちょっと入れ替わりました。今度は返し棒、相手の体を叩いちゃうってやつですね。